タイを経由していく便、そちらも可能になったというような、もう一つタイ入国時の規制が緩和されております。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日はですね、とうとう日本の東京にあるタイ大使館が、日本人がタイに入国する際の規制緩和の発表をしましたので、そのことについてお伝えさせていただきます。それだけではなく、プーケットでは今後タイに入国する際に隔離が免除となるような、そういったプランも出てきてまして、そのことについて続報がありましたのでお伝えをさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まずは1つ目、日本のタイ大使館がとうとうタイ入国時の規制緩和についての発表をしたということ。そして2つ目、タイ入国時にプーケットに行く際は隔離が免除になる、そのプランについて、またそれ以外の地域でもプランがだんだん出だしておりますので、そのことについてお話しさせていただきます。そして3つ目は、そんな中でバンコクでクラスターが発生してしまいました。そして新規感染者が増え出してきていたんですが、現在状況はどうなっているのか、ちょっと心配なところではありますので、タイの現在のコロナの状況、そちらについてお伝えさせていただきます。今回も2021年にタイに渡航するにあたり、明るいことをいろいろとお伝えすることができると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこと、また出入国情報とかいろいろな情報をお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航情報、そういったものも最新情報を追いかけてお伝えしておりますので、ぜひチャンネル登録してみてください。また宣伝になるんですが、こちらにも人生が変わる780日旅日記1ということで置いているんですが、こちら1巻と2巻電子書籍で発行しておりますので、そちらのリンク概要欄に貼り付けておりますので、よければぜひご覧いただければと思います。それでは早速内容に入っていきましょう。まずは日本の東京にあるタイ大使館、こちらからの発表についてお伝えさせていただきます。こちらは4月1日、在東京タイ大使館から発表がされました。タイの国籍を持っていないものの、タイ王国への入国に関する措置の変更について、そのようなものになります。2021年4月1日から、タイの国籍を持っていない人がタイに入国する場合の条件について、このように変更になります。まずは1つ目、タイに入国した際の隔離期間、こちらの短縮についてになります。新型コロナウイルスの変異株が流行している国からタイへ入国する人は14日間の隔離が必要になります。新型コロナウイルスの変異株が流行していない国からタイに入国する方は10日間の隔離が必要になります。ちなみに2021年3月31日にタイ政府が発表した新型コロナウイルス変異株流行国リストには日本は含まれておりません。このリストに関しましては、以前は2週間に1回変更がされると聞いていたんですが、こちらの大使館の発表では1ヶ月ごとに更新されますと書かれております。ですので、1ヶ月ごとに更新される可能性の方が高いのかもしれません。以前まではですね、タイに入国した際は2週間の隔離が必要だったんですね。それが今回10日間に隔離期間が短縮された、そのようなことになります。隔離期間が短縮されることによって、隔離するためのホテル、そこにステイするための料金も減ることになりますし、また期間が短くなることによって日数を節約することができるようになります。時間とお金、そういったものがこれまでよりも節約ができる、そのような形になります。ちなみになんですが、ワクチンを接種している人に適用されるんですかというような質問もコメントでいただいたんですが、これはワクチンを接種していない人の措置になります。ですので、日本でワクチンを打ってない人がタイに行った場合なんですが、全ての人は2週間の隔離ではなく10日間の隔離ということになります。ちなみになんですが、この隔離期間に関してなんですが、タイに到着した日は0日目とカウントされることが今までは多くなっています。ですので、隔離期間10日といえども、11泊12日というような形になることが多いと思うので、その点にはお気をつけいただければと思います。これに関しても、タイに到着したのが何時かによって、入国した日を0日目とするのか、それとも1日目とするのか、そのことについても情報が出だしております。そのことも確定して分かり次第皆さんにお伝えできればと思います。あとはですね、我々にはほとんど今のところ関係がないところになるかと思うんですが、ワクチンを接種している人ですね、ワクチンの接種を規定の回数終えている方、2回終えている方という形になると思うんですが、それでワクチン接種証明書を持っている方は7日間の隔離という形になります。ただし、WHO もしくはタイ政府が承認しているワクチンを接種している場合であり、渡航日の14日前までに接種を終えている方に限りますということです。
それでは2つ目、もう一つタイ入国時の規制が緩和されております。それが健康証明書の提出が不要になったということです。これまでは健康証明書というものを病院で取ってそれを提出する必要があったんですが、この提出が不要となりました。ここのところでも健康証明書を取るための1万円とか2万円とかそういった料金がお安くなりますので、金銭的にも節約できるということになるかと思います。ただ、新型コロナウイルスの PCR 検査、こちらでの陰性証明書は必要になりますので、そこのところはお気をつけいただければと思います。ですので、現時点で必要となるのは PCR 検査による陰性証明書、また隔離するホテルへの予約の証明書、あとはフライトチケット、そしてタイに滞在している期間のコロナ保険、そしてタイへの入国許可証、こちらがタイに入国する際に必要となるメインの書類になります。こういったものの手続きに関しましては、以前の動画でも説明させていただいているんですが、少し月日が経ち変わってきているところもあると思いますので、もしご希望がありましたら、そういったことについて解説しました新しい動画をアップしたいと思います。もしご希望がありましたらコメント欄に書いていただければと思います。あとは注意していただきたいのは、今回日本を出発してタイに入国する際の隔離期間が10日間に短縮されるというようなそういったことになるんですが、これは日本国籍を持っているということではなく、あくまで出発した国ということになりますので、日本のパスポートを持っていたとしても変異株が流行していると指定されているところからタイに飛ぶ場合は2週間の隔離になりますので、気をつけていただければと思います。現在のタイが発表している変異株流行リストに関してはこちらに掲載しますので、こちらご確認いただければと思います。あと、タイへ到着した時の隔離期間中の PCR 検査ですね、こちらがどのように行われるかということをお伝えいたします。ワクチンを接種していて隔離が7日の場合は隔離中に1回 PCR 検査があります。こちらは5日目か6日目にあります。隔離が10日の場合、この場合が一番多いと思うんですが、その場合は2回の PCR 検査が隔離中にあります。まず第1回目が3日目から5日目、そして第2回目が9日目から10日目、こちらにあります。そして変異株流行地域から入った場合で隔離が2週間となった場合なんですが、こちらは3回あります。まずは初日、そして2回目は6日目から7日目、そして3回目の PCR 検査は12日目から13日目、こちらに行われる予定です。それではですね、次なんですが、今後のタイ観光に関してどういう風になっていくのか、そういったプランに関しての動向を見ていきたいと思います。こちらは3月30日、ナショナルタイランドからの記事になるんですが、タイ入国時にプーケットに行けば隔離なしで入国することができる、そのようなプランが出ていたんですが、このことに関しましては前提条件としまして、ワクチンの接種を終えた人、そういった人に適用されるような制度になります。計画としましては、7月の1日からワクチン接種を受けた観光客はタイ入国時に隔離をせずにプーケットを訪れることができる予定です。そして10月1日からはクラビー、パンガー、パタヤ、チェンマイ、こちらでもワクチンを接種した人の隔離が免除される、そういった計画が進んでいるということです。また先の話になるんですが、計画ではタイは来年外国人旅行者に対する全ての検疫制限を解除すると話しているということです。こちらに関しましてはワクチンを接種した人たちだけなのか、それとも接種していない人も適用されるのか、そういったことなど詳細に関してまた発表があると思いますので、そういったことも分かり次第お伝えさせていただければと思います。このようなニュースを見ていると、日本も新規感染者が増えてきてはいるんですが、新規感染者なるべく少なくなって、そしてワクチンの接種のスピードが他国のようにだんだんと早まっていってくれればいいなと思いますね。それではですね、この隔離免除でタイ入国時にプーケットに行ける場合なんですが、日本から行くとすると、日本からプーケットへの直行便でなければいけないのか、それとも一度バンコクの空港を経由して、そして乗り継ぎをすることも可能なのか、そういったことに関しましてはまだ発表はないんですが、今後の対応を予想する上でいくつかの情報をお伝えできればと思います。まずこちらは4月1日の TAT ニュースからになります。こちらでは現在のタイ国内での移動手段がどのようになっているかということについて書かれてあります。エアアジアは2021年4月1日からタイ国内の40路線すべての運航を再開することを発表をしました。また4月1日からはバンコクのドンムアンとチェンマイを結ぶ路線などいくつかの人気路線の頻度を増便することを決定をしました。便数ではチェンマイが1日13便、プーケットが1日11便、ハジャイが1日8便などある程度の頻度で出ているということです。
また、バンコクエアウェイズは2021年3月28日からプーケット・ハジャイ間のフライトを再開をしました。また、飛行機ではなく陸路での移動に関してなんですが、バスに関しましてはコロナウイルスに関しての国内での制限緩和に伴い通常の運行を再開しました。このバスのスケジュール、時刻表は30日前から入手可能だということです。また、列車タイ国有鉄道に関してなんですが、週末や特別な休日の列車だけではなく、徐々に全ての地域での運行を再開していくということです。このような形でタイでは国内の移動、空路、陸路ともにだんだんと通常の運行が再開されているような状況であります。そしてもう一つ、空港を経由する場合、国際ルールというところを確認したいと思うんですが、こちらを見ていただきたいんですが、日本の外務省のホームページからになります。現在、日本は基本的に外国人が日本に入ること、そちらをストップしております。日本人が海外から日本に入国する場合、その場合は入国することは可能なんですが、2週間の自宅などでの待機が必要になります。ただ、変異株が流行している国から日本に入る場合なんですが、その場合は入国後3日間は日本の検疫所が確保している宿泊施設で隔離をしなければならないんですね。現在、この変異株が流行している国として指定されているのは、イギリスと南アフリカ、その他26カ国あるような状況であります。それではなんですが、例えばこの変異株流行国として UAE アラブ首長国連邦が含まれているんですね。例えばなんですが、日本に帰国する場合にアラブ首長国連邦に滞在をしていて日本に帰国したわけではなく、たまたまアラブ首長国連邦の空港を経由して、そして日本に帰ってきた場合、その場合はどうなるのか、指定施設で3日間の隔離が必要になるのかどうかということなんですが、こちら外務省に問い合わせをしたところ、空港を経由した場合はその国に入国したということにならないので、指定された施設での3日間の隔離は必要ありませんというような、そういった回答だったんですね。これが基本的な国際ルールになるかとは思います。例えば私がアフリカのジンバブエに行く場合なんですが、だいたいドバイとかエチオピアを経由して飛行機を乗り継いでジンバブエに行くことが多いです。でも私はドバイのビザとかエチオピアのビザは必要なくジンバブエに行くことができます。なぜならば空港にいる間はその国に入国したということにならないから、そういったところにもなるかと思います。そしてもう一つ記事をお伝えしたいと思います。こちらはジェトロから3月9日の記事になるんですが、タイでは3月1日からバンコクのスワナプーム国際空港のトランジット、こちらが可能になりました。例えばドバイに行く際にドバイへの直行便ではなくタイを経由していく便、そちらもスワナンプーム空港を経由する場合はスワナンプーム空港に降り立つことができるので可能になったというような、そういったことになるんですね。この場合の条件としましては、コロナの陰性証明書を持っていること、また健康証明書を持っていること。ただこの記事は3月時点での記事になりますので、今は健康証明書は必要ないというようなことになりましたので、こちらは必要ないんじゃないかと思われます。あとはコロナウイルス保険への加入、こちらが必要になるということです。ですので、こういったところから見ますと、まだ発表はされてないので、私の予想にはなるんですが、プーケットへ行く際の隔離免除、そちらが実施された場合なんですが、現在、タイ国内での空路便の営業が通常に戻りつつあるということ、そして国際的なルールでは、空港はその国に入ったというような、そういったことにならないということ。ただ、コロナのことがあって、特例が適用されたらまた別だとは思いますが、基本的にはそうだということ。あとはすでにトランスファーというものがバンコクの空港で認められているということ、こういったところから考えますと推測にはなるんですが、多分プーケットに行く場合は日本からの直行便じゃなくてもバンコクに行って飛行機を乗り継いでプーケットに行く、そのような方法も認められるんじゃないかと私は思います。それではですね、気になるバンコクでクラスターが発生して新規感染者が増えていったわけなんですが、現在タイ全体での新規感染者はどのようになっているのか、そちらをお伝えさせていただきます。こちら4月1日バンコクポストからになります。4月1日タイでは26件の新規感染者が発見をされました。タイ全域で21件、そして5件が海外から来た人たちから発見をされたということです。このうちサムトサコンでは11件が確認されており、バンコクでは7件の新しい症例を記録しました。ということで、もちろんまだ安心はできないんですが、ある程度タイでの新規感染者は減ってきていて、そして低い数値を保っている、そういったところにもなります。
来週の動向も見守っていきたいと思うんですが、結構いい兆候ではないかなと思われます。だからこそ空路とか陸路が再開をしだしたというところもあると思いますし、今後に期待が持てるそういった数値じゃないかなと思います。いかがでしたでしょうか。今回は前回の動画でもお伝えしていたんですが、タイへの入国規制に関しまして、とうとう日本にあるタイ大使館でも正式に発表がされた、そのようなことについてお伝えさせていただきました。またタイでは今後の計画として、プーケットを皮切りに他の地域でもだんだん外国人旅行者がタイに行きやすくなる、そのような計画が進んでおりますので、今後のところに関して期待をしながら見守り、またこちらのチャンネルでもお伝えをさせていただきたいと思います。今年2021年、そして2022年の海外渡航へ向けて、日本と海外の行き来交流を応援するという意味でも、このチャンネルでは様々な新しい情報を随時お伝えしていきます。これからも有益な情報を配信していこうと思いますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。そしていつもいいねとかコメントをいただきましてありがとうございます。これからもどんどんとお役に立てるような情報を配信していこうと思います。今回もこの動画をご視聴いただきましてどうもありがとうございました。